本日の材料はピーマンと豆腐です。材料、調味料すべて紹介します。ピーマン豆腐の豆板醤炒め。まず豆腐 300g 使います。豆腐水切りしておきます。次はピーマン洗って切っていきます。ピーマンこの少しの部分だけ、ここです。ここを取って、あと種は使います。種は嫌だなっていう人はここで種も取ってくださいね。私はこれぐらい細く切りますが、ピーマンの歯ごたえが好きなんだよっていう人は大きめに切ってください。溶き片栗粉を作っておきます。小さじ2杯。別の入れ物に鶏ガラスープの素小さじ1杯、ウスターソース小さじ1杯、醤油小さじ2杯、豆板醤小さじ1杯、片栗粉にお水入れておきます。片栗粉の水入らないので容器を交換します。水 50cc くらいですかね。水切りした豆腐フライパンに入れていきます。最初は強火で焼き目入れていきます。ごま油大さじ1杯くらいフライパンに入れます。ピーマン合流。
ピーマンに少し火が通ればタレ入れていきます。ごま大さじ2杯入れます。弱火にして溶き片栗粉を入れます。中火にします。片栗粉に火が通れば出来上がり。お皿に盛っていきます。ピーマンと豆腐の豆板醤炒め完成です。早速いただきます。とっても美味しいです。ハイボールで乾杯。とっても美味しかったです。ごちそうさまでした。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録と高評価よろしくお願いします。